8月30日金曜日午前7時を回りました。こちら早良区のですね、商店街です。福岡市早良区の商店街、ご覧のようにですね、雨風は、強くはありません。そしてですね、こちら24時間営業のスーパーなんですが、今日、8月30日金曜日はですね、12時まで、臨時休業という形になっていて、張り紙を出しています。